まだまだプログラムは続くんですけれども、本当に愛を表現していきたいと思います。次にこのカバンの中からこのような、冠を出していただけますでしょうか。そしてですね、それをお互いに一緒に来られた方に、その頭に置いていただけますでしょうか。一人で来られた方は私のようにこのように置いてくださっても結構ですけれども、リボンが後ろになるように置いてください。長老の方々も、冠をつけてくださいます。ここから見ますと皆さん本当に美人でハンサムであります。ハンサムウーマンはここにもいたという感じなんですけれども、次にじゃん、この紙飛行機を出していただきたいと思うんですけれども、先ほどのペンで皆さんの希望をこの紙飛行機に書いていただけますでしょうか。一言ですね、今日のメッセージを聞いて私の家族に希望があるようにとかですね、これから群馬に希望があるように、福島、岩手、宮城に希望があるように、何でも結構ですので、皆さん一言、希望を書いてください。これから飛ばすんですけれども、今日出演された方々、皆さん出てきてくださいますでしょうか。皆さんよろしいでしょうか。群馬は静かなんだけれども実はすごいパワーがあると私たち学んだんですけれども、ちょっとそのパワーを聞かせていただきたいんですけれども、上毛かるたというのを私もここに来て学びました。ちょっと試してみたいと思うんですけど、本当に皆さん群馬県人か試してみたいと思うんですけれども、つるまう形の、ちょっと元気ないですね、元気ないですね、かかなんとかとかいう声も聞いてるんですけれども、ちょっとパワー全開でいきましょうか。つるまう形の、そうですね、今度ですね、飛ばすときにラブソナタ始まって以来初めてのことをしたいんですけれども、つるまう形の群馬県、その次に希望が舞うぞ群馬県ということで、うわーと飛ばしたいと思います。よろしいでしょうか。そうしましたら皆さんちょっとその場で立ち上がっていただけますでしょうか。つるまう形の群馬県、希望が舞うぞ群馬県、ファーと飛ばしていきたいと思うんですけれども、よろしいでしょうか。じゃあ行きます。つるまう形の群馬県、希望が舞うぞ群馬県、イエーイ。落ちてきた飛行機を、また飛ばしてください。
当に最後の一つのプログラムをしたいんですけれども、実はこれは、韓国の人たちには内緒のプログラムが準備されています。私は日本人なんですけれども、群馬を代表する、日本の方が今日ここに来られた韓国の人たちに感謝を捧げています。ちょっとその映像をまず見てください。日本の群馬県に住んでおります星野富弘と申します。韓国のクリスチャンの皆さんが日本の信仰、日本人の信仰のためにお祈りしてくださっていることを本当に感謝しています。ありがとうございます。最後ですね、皆さん群馬日本パワーで韓国の方々にありがとう、感謝にだと言っていただけますでしょうか。よろしいでしょうか。一斉のせ、ありがとう、感謝にだ。大きな拍手を捧げましょう。そして神様にもう一度大きな拍手を捧げましょう。最後に今回の実行委員長をしていただいた荒川先生に祝福のお祈りをいただきます。お祈りの姿勢をとっていただければ感謝です。天の父なる神様、あなたは私たち群馬を愛してくださり、ラブソナとの素晴らしい恵みをお与えくださいましたことを心より感謝いたします。イ・ジェフン先生をはじめ、オンドリ教会の愛する方々の大きな祈りと犠牲のもとに、ここにラブソナタを行うことができましたことを、神様あなたに感謝いたします。背後のロークに主がお報いくださいますように。今日私たちは絶望の中に希望を、悲しみの中に喜びと励ましを与えられてまいりました。神様感謝いたします。仰ぎ恋願わくは、我らの主イエスキリストの豊かな恩恵み、父なる神のその一人子イエスをお与えになりたもうほどの限りない愛、聖霊として私たちのうちに住み交わりたもう豊かな交わりが、今日集われしすべての方々の上に限りなく豊かにありますように。アーメン。この時を与えてくださった神様にもう一度大きな拍手を捧げてみましょう。ありがとうございます。